おっす、極真会館埼玉南支部支部長の鈴木雄三です。今日は内回し蹴りについて解説をしていきます。内回し蹴りは近年高橋優太選手や鎌田翔平選手が得意技としているものです。うまく蹴っている選手もたくさんいますけども、なかなか蹴り方がわからないという一般道場生もいらっしゃると思います。その方のために詳しく説明をしていきますので、ぜひこの動画を参考にしてみてください。それでは内回し蹴りを蹴ってみます。それでは内回し蹴りについて説明をしていきます。内回し蹴りを蹴るときに必要なことは2つあります。1つは膝先のスナップ、2つ目は股関節を外側にねじ込む動き、股関節の外旋という動作です。まず膝先のスナップについては、膝から先を早く振るこの動き、膝から先のスナップの動き、この動きを作るためにどんなイメージをすればいいのか。イメージとしては自分の腕でやると少しイメージが湧きやすいです。肘から先で裏手でビンタをするイメージ、ビンタをするイメージ、このイメージを足先でもやってあげるんです。足先でビンタするイメージ、足先でビンタするイメージ、先ほどやった動き、手の動きと同じように足を動かしていく。その時に足先をだらーんと垂らしてしまうと、蹴った時にブルルンとこう足が揺らいでしまうので、足先は背側をギュッと返すように、つま先を足の裏側の方にグッと固めて背側をしっかりと返す、先端を固めて、そして足回りの力はだらんと抜く、石を紐につけたのをブーンと振るようなイメージで先っちょを早く振っていくイメージ、これがまず一つとても大事なところです。膝先のスナップを使って打つ、その時膝から先を振っていきますけども、足の角度がとても大事になってきます。足が真下に降りた時点だと膝先のスナップを使っても内回し蹴りにはならないので、足の角度、膝から先をこのように内側にねじ込むようにしていきます。この時の動きが2つ目のポイントでもある股関節の外旋という動きです。股関節の外旋という動きはどんな動きなのか、自分の足が軸に対して外側にねじれる動き、今だったらかかとを支点にして自分の大腿骨、ももの骨が外側にねじれる動きを股関節の外旋と言います。この股関節の外旋が内回し蹴りを蹴るときにとても大事になってきます。蹴り足に着目すると、膝を持ち上げ、グッと膝の角度を先ほど言ったようにねじ込みました。この時自分の大腿骨、ももの骨は外側に、先ほど言ったこの動き、外側にねじ込まれる動きが起きています。外側にねじ込まれる動きを作り、角度をしっかりと相手の方の方に向け、膝先のスナップを使って打っていく、これが蹴り足自体に対する股関節の外旋という動きでした。しかしもう一点大事な点があります。それは蹴り足を外側にねじ込むだけではなく、軸足もしっかりと外側にねじ込んであげる股関節の外旋の動きが大事になってくるんです。なぜ軸足サイドも股関節を外旋しなければいけないのか、少し実験をしてみましょう。右足で蹴るとします。左足のつま先を真正面に向けたまま、つまり股関節が外側にねじ込まれていない状態を作って、膝の動きを出そうとします。
照れなくはないんですけども、すごく窮屈な感じがします。おそらくほとんど内回し蹴りが蹴れない方はこの軸足の位置、これが間違っていることが多いんです。では次に、つま先を目いっぱい外に向けた状態、つまり股関節の外旋、軸足が股関節外旋した状態を作ってあります。その形から蹴り足放ってあげるとすごくスムースに蹴れます。これは一体なぜなのか。足を持ち上げて股関節を外側にねじ込む動きをしようとするときに、膝の動きとしては少し半円を描くような形を作っていきます。この半円を描こうとするときに、軸足が真正面を向いていると可動域がしっかりと取れないので、なかなか半円が描けません。つま先を斜めの方向に、両サイドの足、軸足サイドも股関節を外側に外旋してあげることによって、スムースに膝先の半円の動きが作りやすくなります。そしてもう一点、内回し蹴りが蹴りやすくなるポイントを皆さんにお教えいたします。軸足の股関節を外側にねじ込む、これは今言いました。ただ足の裏がべったり地面についている形よりも、実はかかとをぐっと持ち上げてあげた方が股関節は外旋しやすいんです。例えばこのまま足をべったりつけた状態で外側に広げてみましょう、広がらないこともありません。この形からかかとを持ち上げてあげると、さらに外側に足が広がりやすいはずです。これは高橋優太選手が内回し蹴りを放った時の写真です。見事にかかとが持ち上がって、股関節が両サイドを外側に外旋しているのが分かると思います。ではもう一度全ての動作をおさらいしてみましょう。最初は足フラットな状態で構いません。蹴り足は2番右足で蹴ってみましょう。軸足サイドの股関節を外側に向けることを意識して、そしてさらに蹴りが上がる瞬間にかかとをくんと持ち上げて、さらに軸足をねじってあげる。この2つをつなげることによって、蹴り足も軸足も両方とも外側に股関節が広がりやすい動きが作れました。膝先のスナップを加えながら、だんだん蹴りがやりやすくなってきました。では構えを作った状態からいきましょう。内回し蹴りを受けるときに、なぜだか前足の方が蹴りやすいといった方は多いのではないでしょうか。それはなぜなのか。例えば組手出しの構えで構えたとき、後ろの足はもうすでに股関節は若干外側にねじられている状態が作れています。前足で蹴ろうとするときには、何も意識していなくても軸足が外にねじれているので、少し蹴りが蹴りやすいのではないでしょうか。逆に後ろ足で最後で蹴ろうとしたとき、軸足となる前足が何も意識できていないと少し窮屈な感じがすると思います。では今日解説したことを踏まえて、後ろ足サイドでも蹴ってみましょう。外側に蹴る瞬間、軸足を外旋させ、そしてかかとを少し持ち上げて、さらにそれを深めてあげる。蹴りやすくなりました。前足サイドで蹴るときも、すでに股関節は外にねじれていますけども、かかとをぐっと持ち上げる動きをプラスしてあげましょう。蹴りやすくなりました。このように内回し蹴りを蹴るには、一つ目のポイント、膝先のスナップを使ってあげる。二つ目のポイント、両足を外側にねじ込んであげる。この2つの動作を用いて内回し蹴りを使ってみてください。この動画が役に立ったと思ったら、グッドボタンお願いいたします。それからコメントにて、次どんな技を解説してほしいなどのリクエストも受け付けていますので、コメント欄に記入をお願いいたします。この動画を参考にして、ぜひ稽古に生かしてください。おっす。